はい、プレゼント。ああ、ありがとう。スタビライザーが正常に機能しましたので多少安定するはずです。すっかり遅れましたが、これでメッセージを届けられます。随分と回り道になった上に故障してしまったようですが、メッセージは届けなければなりません。目的地へ到達できるように協力してくださったら、見返りとして報酬を進呈することも許可されています。もちろん手伝うよ。道は分かりますよ。うん、何かおかしいですね。ちょっと多くない？私の業務ではありませんよ。待って、また故障した？早いよ。おりゃおりゃ、ちょっとこれなかなか当たんないんだけど、強いことは確かなんだけど。おりゃ、よし、行くぞメッセンジャー。ああ、またいつもの退屈です。こんにちは。これ話しかけちゃうとね、全然先に進まなくなっちゃうの、もうお約束だから、そっと見てよ。このメッセージはきっと感謝されることでしょう。なんか詰まってね、メッセンジャー、メッセンジャー詰まってね。大丈夫？メッセンジャー大丈夫？あ、言ったか。頑張れ頑張れ。オブジェクトに負けるな。よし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 。ああ、緩んだ部品がガタガタしているのを誰かに見てもらわないと。結構ゆっくりですね、メッセンジャー。クソって言ってんのか。めちゃ草って聞こえるんだけど。ハンドワックスなんてか2つ持ってっけど、あ、メッセンジャー、もうやめてくれ。スコーチ、綺麗な民家がある。ああ、この辺りはいつからこんなに危険になったんでしょう。詰まりまくるね、メッセンジャー。大丈夫か、メッセンジャー。何か聞こえましたか？私のセンサーが壊れたのでしょうね。壊れまくってんね。メッセージをお届けに参りました。受領の前に身元をご確認ください。ん？お客様、申し訳ありませんが聞き取れません。お客様、身元をご確認いただけなければメッセージをお届けできません。お客様、身元をご確認ください。お客様いないけど。申し訳ございませんが、このメッセージはお届けできません。良い一日を。あ、終わった。何だったんだ。メッセージのお届けはどなたかのご助力により完了しました。ご協力いただいた方にお礼申し上げます。では、さようなら。次の命令が。なんかすげえマスクしてる。待機いたしましょう。任務完了。メッセージ受け取り人様が私の働きぶりと正確さにご満足いただけたならいいのですが。あ、ヘアピンがないんだ。金庫あるなって思ってたけど。メッセージの配達が完了しましたので、次の任務まで待機に入ります。待てよ、ヘアピンって設計できんのかな？設計するようなもんだったっけ、ヘアピンって。なんか序盤で一番手に入りやすいもんだと思ってたんだけど、まあ、作れるわけないよな。
アピンがない。開けれない。残念すぎる。キャンプも置けない、ここじゃ。残念ながらお力になれません。その権限を有していないのです。アピン、エアピンないな。トイレの水も飲めないしな。本社に帰りたいところですが、残念。帰還命令が出ていませんね。しかし、ぶらつくとしましょう。まだまだ向こうだ。まあ、空港っぽい滑走路があるようにも見えないけど、この辺なのかとよくわかんないや。フォールアウト4の頃から思ったけど、結構景色がね、荒廃感のない美しい世界になってるから、あんまりそのなんだろう、核で崩壊した世界って感じ、まあ人間の文明は崩壊しかけてるけど、自然はそうでもないようにも見えるね。本当に人は崩壊してるんだ、こんな風に。バイバイ。で、虫が飛んでるし、なんかいろいろロケーションがあるから寄り道しまくっちゃうな。おっ、生物発光液、ホタル腹部。腹部を果たして何に使えるか。ゴーリー鉱山。鉱山って聞くとなんかいいものがありそうなイメージがあるんだけど、なんだこれ。とリクエストガーバメントエアドロップ。政府支援か。なんかいいもの手に入りそう。これも景色がすんごい綺麗ですね。うん、景色ね、景色綺麗。全然核降ってきたようなね、形跡がないね。すげえ足音がする。上？上か。ところでバッグの容量今どうなってんだろう。180、120。まあまあ持てんね。スコーチがさ、普通に銃を使うからさ、仲間の銃声かクリーチャーの忠誠かがちょっと分かりにくいとこだけど。おっとなんだこれは。キャラクターモデルみたいな形になっちまったぞ、このクリーチャー。両手広げて、これすげえ。発売されたのか。あ、これベータ版です。今のスコーチすごかったな。あ、上にいるね。これどっから、中に階段あったか。これだね。スコーチがまだ上にいるわけだ。いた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 。え、ボルトアクション持ってるだなんて、お前。これプレフォーです。武器作業台、作業台その辺にあるの、そこら中にあるのいいね。あ、酒だ。酒だけど瓶だけか。おお、おお、まだ上に行ける。ちょっと怖いよ。あ、死んだ、死んじゃってる。死んじゃってるね。酒抱えて死んじゃってる。酒空だし。なんか面白い櫓だこれ。野球、いや何これ、野球ボールグレネード。へえ。ライフル、そこまでレアなものはなかった。あ、いて、これはいてえわ。で、さっき手にした謎のクエストアイテム、リクエストガーバメントエアドロップ。
へえ、ターミナルを修理してドロップアイテムか。入手できんのかなこれ。場所は、あ、同じぐらい遠い同じぐらい遠いけど、あ、じゃあこれ越えないといけないな。行ってみるか。わ、綺麗だな。ちょっと固まるけど。ふさわしくない感想なのだろうけれども、ダイイングライトみたいです。わら。あ、ダイイングライト。あ、まあ、確かに。NPC がいないんだけどもね。ここはなんだ？アークトス。ファーマ。工場かな？ん？なんだ？ちょっと違うグール。そこそこいい格好してるグールがいた。え？待って、アックス壊れた。アックス壊れた。痛い。ちょっと待って。あ、で、装備セットが出せない。ちょっと一回逃げよう。今、拳なんだけど今。やめて。拳じゃダメだ、これ。ちょっと急いで装備。待って、修理品もアイテムに残りっぱなしか。これ。よし。はい、OK。レベルアップ。これは修理しないといけないな。強かったから。え、何これ。野球ボールグレネード。ダメージ125だけど。これ大事にしとこう。弾節約してたから、そろそろ銃でも使うか。で、あれは防衛プロテクトロンなのかな。あ、そうだね。あ、ちょっと強いやつだ。痛い痛い。ちょっと重いな、戦闘が。よし、オッケー。このプロテクトロンがさ、撃たれた時にフーとかアーとかさ、ふぬけたような声を出すんだけど、こいつ近接で切った方が早いのではないか。リーチめちゃめちゃ短いし、プロテクトロン腕が短い。痛い、ごめん。強い。オッケー。ちょっとスティームがね、減ってきてるな。アイボット倒しいの。まだいるよね。あ、いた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 。なんか近づいてる。うわうわうわ。ちょっとラットダメージが痛いな。グールよ。オッケー。あ、燃えてる。オッケープロテクトロンがまだいるのか。取り押さえようとしないでください。あ、おった。え、おったけど。ハッキング、あ、ハッキングできない。スキルがない。待てよ、ハッキングスキル。これかな。ハッカー。これで俺もスーパーハカー。何？スーパーハカーじゃダメか、これ。開けれない。
なんかいいものがありそうに見えなくもないんだけど。見て、クラウンかい。せっかくここ戦ったのに奥まで行けないや。で、なんか落ちてる。痛い痛い。ちょっとここ登りたいんだけど登れない。ちょっと下戻って修理しに行くか。あ、でももう目的地近いから行っちゃうか。こっちにも工場あるな。うわ、グールね。グールまだいる。このアックスはまだ持つな、しばらく。ああ、コスフォ？いや、金庫開けたいんだけど、ピックがないんだよな。ロックピック。あ、で、このターミナルは開けれるや。うわ、これめんどくさいやつだ。これ、フォールアウト4同様にめんどくさいやつだ。ちょっと待てよ。これね、まあ、運に任せて当てても OK だけど、まあ、片っ端からチェックしていくのが確実に開けれるんだけども、チェックがめんどくさい。よし。あ、金庫解除できるじゃん。ラッキー。あ、タレットも。アクション。タレット停止できないのかな、これ。あ、これで停止か。オッケー。で、開いた。ミートフック打撃アイテムかな。だね。こういう感じか。やっと会えた。ぬかコーラたくさん入ってる。え、自販機。こんなところに自販機だけど、キャップのたまりがいまいち悪いな。あ、便乗。めちゃくちゃ音はするんだけど、これ上でしょ。結構でかい工場なこと。こっから降りれ。わあ、おる。ラットアウェイ。この辺医療アイテム結構ありそう。これケミストリーステーションだけど、なんか作れるもんある。おっとっとっと、ないか。誰か他の仲間もいるっぽいね。わ、広い。あ、広くてまたコーラがある。あ、待って、喉乾いてんだった。せっかくだしコーラ飲もう。コーラ、コーラあった。なぜかラットダメージも痛い。こっちはコーラを飲んでるんだよ。あ、沸騰した水
せっかくあれ沸騰させたけど、やっぱり放射能はあるわな、そりゃ。沸騰させただけなんだから。あ、ターミナルと、なんかメイン端末みたいのがと思ったけど、なんでもねえやこれ。この辺のフェラルが死んでるってことは、他のプレイヤーがどっかにいるんだけど、プロテクトロンもいる。テレビ、なんかレアなアイテムはないか、どっかに。このレベル正規版に引き継げんの？ああ、引き継げるらしいです。なんかベータのデータはそのまんま。あ、外来ちゃった。おお。お？あ、ジュークボックス。あ、プレイヤーいた。こっちから降りてみるかな。あ、これ修理できるかな。これ武器の作業場ではないか、これ。違うね。広すぎてどこ行ってないか分かんなくなってきた。ここさっき来たしな。どっから銃声鳴ってんだこれ。あ、いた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 。あー、また大変なことになってる。グールがどうしてこうなるんだろうな。モデリング状態の姿勢になった。あ、で消えるんだよな。あ、シリンジャーあるじゃん、ここに。取っといて売るか。あ、ヘアピン。ヘアピン一つか。一つじゃ解除失敗したらボジャンだけど。このエリアには敵はいません。探索プロトコルを進めます。ちょ、そろそろこの工場出て行くか。あ、二人いる。ちょっとまっすぐ行ったら民家が並ぶ場所があるみたいだから行ってみよう。こいつも倒して。おお、他のプレイヤーだ。もう2人とも5レベル超えてんね。あ、なんかこの辺はすげえ真っ平らな。あ、なんかここキャンプ立てんのによくない？ここ。あ、すごい開けてるし。いいよね。ちょっともうちょっともうちょっとこっち。あ、煙出てる。よし、キャンプ立てた。キャンプ立てたけど、ちょっとモンスターいるから、ね、倒しちゃう。いやいやいや、モールラットよ。画質は上がったね。うん、画質はだいぶ
その代わりちょっとゲーム自体も重くなっちゃったっぽいけど、画質はすごく上がってるね。で、こうキャンプ生成したから、あ、これがワークショップ的なやつだね。フォールアウト4にもあった。いいね。よし、ここをキャンプ地とするい, やいいと思うよ、ここキャンプ地としてはなかなか。この辺も置きたいわけだが、全然ちょっとスクラップ品が足りないな。あ、で結構フォールアウト4より見やすくなったね、このクラフトメニュー。焚き火もある。これはいいわ。ここをどんどん発展させていこうかな。アイテムがちょっと全然足りてないけども、ちょっとこの辺を畑にする計画でいこう。ボックスは置けないのかな。収納物ないから、これ多分レシピかなんか手に入れないといけないな。とりあえずクッキングステーションは設置。料理できるものはどんどん料理しちゃおう。で、これでマップにキャンプ場が移った。よし、こっちなんか煙が出てるんだけど、なんだ、車が燃えてるだけ。なんか吹き出てる。あいつは倒すんだけども、ちょっとライフルがもう壊れかけてんな。もったいない。通常は間もなく回復します。待機しておいてください。こいつレーザーとか撃つやつじゃないから弱い。この野球ボールをグレネードっぽくしてあるものが今持ってんだよな。あ、これ救援物資だ。杖。おっしゃ、物資ゲット。だけどこれ物資の一部か。まだどっかに物資豊富にあるんでしょう。じゃあきっと